日本三大悪女ご存知でしょうか。北条政子、日野富子、淀殿、教科書でも見かける名前かもしれません。そもそも悪女とは何でしょう。誰も逆らえない権力を手に入れる、男性を惑わし政治や国を崩壊させる、答えに困りますよね。実際は悪女の定義はありません。時代や国によって文化や常識が異なるため基準を設けにくいんです。この動画では北条政子、日野富子、淀殿が悪女と呼ばれている主な理由、実際はどうだったのか、こちらに注目していきたいと思います。